あなたが再び私のプランのことを奪いなんて信じられないわ。そんなことない。1分半も私を幽霊にとらわれたプランじゃないわ。見て、いつも君がちょこまるのは俺たちのせいじゃない。私はいつもされわれたり知ってないわ。あなたはそんなことを言うなんて信じられない。お願い、女の子になるとか、イケメンになるとかの。ねえ、私のメガネ。今誰がどうしようもないのかしら。殺しでやる。ウォウウォウウォウ、彼女は何を着たんだ。まあいいかな。ね、みんな見てよ。僕がただの荷物を運ぶだけの男ってことは分かってるけど、このグループではみんながような役割を僕たちは起きる。美味しいバナナ、スプリットみたいなものさ。Daphne,君はパスタラミとバブルガム、君を愛するコリン。そしてベルマ、君はそのにかかる。そうさのわずただそうそうさ。それってすごく美味しいだろ。コロだよ。あなたね、シャギ。本当に分からせてくれたわ。ありがとう。私、やります。嫌だよ。嘘でしょ。やめろなんてできないわ。私に秒でやめるつもりだったのに。みんなに頭のいい子の真似したって思われちゃうじゃない。それに僕が出かけに行ったんだ。待ってこれ。多分私やめます。そうだ、やめます。いや、私は本当にやめます。私は先に行くわ。さよなら。ダメだ。いけないで。みんな。こんなことしないで。これお願いだからいけないで。ダメだよ。スクープ友達はやめないだ。